きてるその意味を探し続ける、それが生きることさ。きっと理不尽で矛盾だらけの世の中、へこんだりくじけたりもするさ。だけどただ不満数えていたって思うように変わることはないさ。泣きたくなった夜は涙がれるまで泣こう。壁にぶち当たる時は別な道行けばいいから、いつかは尽きる命だから今を諦めずにあがけ。生きてるその意味を探し続ける、それが生きることさ。きっと皆さんこんばんは。本日は英雄伝説ゼロの奇跡反対地版ハングル版の発売前夜祭をご覧いただきありがとうございます。本日司会進行を務めさせていただきますゆいと申します。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。はい、本日はですね、英雄伝説ゼロの奇跡青の奇跡、そして奇跡シリーズの最新作英雄伝説始まりの奇跡のプロデューサーで日本ファルコムの近藤さん、英雄伝説1000の奇跡シリーズのトア・ハーシェル役などを演じていただく声優の野中愛さんをお迎えしまして、奇跡シリーズそして英雄伝説始まりの奇跡の最新情報をたっぷりご紹介したいと思います。
はい、ではそしてですね、本日ゲストの方々と一緒にさまざまな最新情報をお届けするのはこちらの方です。はい、皆さんこんばんは。グラティッドレパートエンターテインメント代表取締役の陳です。はい、よろしくお願いします。陳さん、陳さん、今回は日本ファルコムさん一色ですね。はい、そうですね、今日は明日発売予定のゼロの奇跡回だけではなく、英雄伝説始まりの奇跡の最新情報もお届けしたいと思いますので、今回も近藤さんにはいろんなことを暴露してもらおうと思いますのでぜひ今日も最後まで楽しんでください。よろしくお願いいたしますよろしくお願いします。はい、どんなお話が伺えるんでしょうか。はい、では続きまして本日のゲストをご紹介したいと思います。日本ファルコム株式会社代表取締役社長近藤俊弘様です。どうぞ。はい、日本ファルコムの近藤です。今日はゼロの奇跡会と青の奇跡会はもちろん、今ファルコムで開発がまさに追い込み中の、それから始まりの奇跡ですね、こちらの情報をいろいろお伝えしていきたいなと思います。皆さんよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、ついにですね、明日 PS4 版の英雄伝説ゼロの奇跡の反対字版やハングル版がアジアにリリースされ、またその続編となる英雄伝説青の奇跡の日本語版も明日発売、反対字版やハングル版が来月25日にリリースされるということなんですけども、近藤さん、このゼロの奇跡、青の奇跡についてなんですけども、2010年に PSP にてゼロの奇跡をリリースして以来、はい、今回は初めてのコンシューマー版のですね、据え置き機としての、移植になると思うんですけども、ゼロの奇跡、青の奇跡について当時の懐かしい開発のエピソードなどございましたらぜひ教えてください。そうですね、当時は空の奇跡が完結したばかりで、僕らようやくその続編が作れると。でそれが今まで僕らずっとパソコンでゲームをリリースしてきたんですけれど、初めてコンシューマーでデビューと、奇跡シリーズがそれもありまして、よりコンシューマーの皆さんにやっぱり寄り添った内容にしたいなというところから、割とそれまでの奇跡シリーズってちょっと牧歌的な、いかにもファンタジーっていう内容だったんですけれど、ゼロの奇跡から当時のトレンドも踏まえて割と近代的な世界観に設定して、主人公たちも、冒険者とかじゃなくて警察官だったりとか、そういうところを取り入れていって、ファルコムらしくないものが出来上がったんですね。で割と当時社内でびっくりされたんですよ。で空の奇跡とあまりにも違う内容が出てきたものだから、これ売れるんですかとそこまではい、そういう中で僕らの中でも非常にチャレンジングなタイトル、で逆にその時に近代的な頃をやったから、千の奇跡につながったし、それから奇跡シリーズじゃないんですけど、東京ザナドゥっていう現代ものを出したんですけれど、もしかしたらゼロの奇跡がそういうところにつながっていったのかなって、僕らの中でも結構大きなターニングポイントになったタイトルですね。そうですね、確かに今お話を伺って、それまでのファルコムさんらしさと、それから新しくファルコムさんらしさっていうのがまた構築されていったような印象を受けます。はい、ありがとうございます。本当にですね、ゼロの奇跡、そして青の奇跡はですね、奇跡シリーズにとって大きなターニングポイントだったということだと思うんですけども、改めて今回の PS4 版ゼロの奇跡回、青の奇跡回のご紹介をお願いします。はい、プレイステーション4版ということですので、当然やっぱりプレイステーション4の規格に沿ったものに各要素をグレードアップしています。はい、でよく皆さんが気にされるフレームレートなんかもですねきっちりプレイステーション4のスペックに合わせて60フレームを、実現しています。それから当然解像度も上がりますので、各種、画像の高画質化、それから音源ですね、音楽、それから音声ともに、高音質化の方を、行っております。それからやっぱりプレイされる方、初めてもちろんプレイされる方もいると思うんですけれど、何度かやってるよという方が、やっぱり遊びやすいようにですね、各種高速の、スキップモードを、充実させています。これはゲームの移動速度とかもそうなんですけれど、戦闘なんかもですね、演出をスキップして、見たいとこだけかいつまんで遊べるので、2回目3回目にプレイされる方、それから繰り返し遊ばれている方なんかはすごく快適にプレイされていただけるんじゃないかなというふうに思っています。なるほど、ありがとうございます。はい、
近藤さんありがとうございました。陳さん、アジアではですねどのように展開されるんでしょうか。そうですね、アジア、反対一番ハングル版にも、日本語版と同じ特典を用意しています。まずは今画面上にも見せていただいたものなんですけど、前回の生放送にも近藤さんに紹介していただきました。まずパッケージが、はい、明日発売予定のゼロの奇跡、回についてはこちら、主人公ロイドが所属するクロスベール警察特務支援側がモチーフにデザインされたこちらのクロスベールブルーパッケージになりまして、すごくかっこいい、ここに書いてますけど、こちらとあと来月6月25日、今度は青の奇跡につきましては、ちょっと真ん中見れば分かると思いますけど、はい、こちら劇中ストーリーをイメージしたデミウルゴスパッケージ、デミウルゴスパッケージ、読みにくいです。近藤さん何とかしてください。すいません。もうどちらも早速こちらにね現物があるということで、そうですね、すごいパッケージの質感こだわっていて、日本のものと全くねアジアのものも同じものをリリースできますので、ぜひ手に取って、ファルコムのこだわりを実感していただければなと思いますね。そうですね、初回限定となりますので、ぜひ皆さん明日早めに店に、走って買っていただければと思います走ってそして、ダウンロード版にも今回はプレオーダーはございませんですけど、ゼロの奇跡は6月30、そして青の奇跡は、7月31日までに、アジアのプレイステーションストアに購入していただくと、今画面上に見れた PS4 のオリジナルテーマ、そしてアバターセットがもらえることになります。ぜひご検討ください。はい、ありがとうございます。そしてこのクロスベル編が終わってですね、物語がさらに広がって激動の帝国編、そしてセムリア大陸のね、エレボニア帝国を舞台とした英雄伝説千の奇跡が始まります。近藤さん、この最初の千の奇跡1から、完結となる、千の奇跡まで5年ほどかかりましたよね。そうなんですよね、長かったですよね。長いです。本当は最初は2作で終わらせようと思って始めたんですけれども、やっぱりその空の奇跡、それからゼロの奇跡、青の奇跡で紡いできたやっぱりストーリーが、やっぱりその前作までの間に非常にいろんな伏線を張り巡らせて、ストーリーもどんどん厚みを増していったことで、一旦やっぱりこの帝国編が僕らはシリーズの中で大きな区切りになると思ってたんですね。でそこまでにやっぱりその広がったストーリーを一回きちんとある程度決着をつけないといけないと。でそれをこれも入れないといけないし、あれも入れないといけないし、このキャラも出さないといけないっていろいろ考えていくと、到底2作じゃ終わらない内容になってしまって、4作と結果的には。ただやっぱり僕らとしては長年かけてきたタイトルをここまでやっぱりきちんとした形で一区切りつけられたという意味では非常に、思い出深いというか、もう一生やっぱり忘れることができないタイトルですよね、千の奇跡は。そうですよね、やはりそれだけたくさんのドラマがそこにね詰め込まれているということですからね。たくさんのタイトルを担当させていましたけど、5年も同じシリーズ担当したのは千の奇跡だけです。陳さんのこの今まで携わったタイトルの中でも一番長いです。まさか6年もやってきたとは思いませんでした。そうですよね。ちなみに、千の奇跡をですね語る前にもう一人ですねスペシャルゲストをご紹介させていただきたいと思います。英雄伝説千の奇跡シリーズにてトワ・ハーシェル役を演じていただく野中愛さんです。どうぞ。皆さんこんばんは。ニーハオ、アニョー。トワ役の野中愛です。今日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。みんながいる。一人で寂しかったよ。ようこそようこそ。今日はね、お越しいただきましてありがとうございます。こちらこそです。ありがとうございます。野中さん、今日は本当に来ていただきありがとうございます。野中さんはやはり先ほども紹介された通りに英雄伝説千の奇跡シリーズのトワ役でよく知られてますけど、でも、ファルコムさんの東京ザナドゥ
にも、名前が漢字の永遠になるけど、でも発音も同じくとわ。そして、野中さんがタイ得意のメガネキャラを演じていただきましてここのとわちゃんね。はい。あれとわちゃん出ないなとわちゃん出てほしいなそうですね。確かにメガネ先生で出ましたドジなところもありつつ、こっちかな。そっちに出ました。野中さんととわちゃんが同じ画面に、同じ画面に出てまして、メガネがないけど。でもとわの名字はハッシェルとなりまして、でナユタの奇跡の主人公のナユタの名字も、ハッシェルになってるじゃないですかね。なんか因縁深いというか、今ナユタ出てましたよ、反対側に。本当だすごい気になりますよね。同じハーシェルでなんか匂わせが何かあるのかそうですね、子孫とかね、何かそう両方今出ましたよ。やっぱりすごい挟まれてる、挟まれてます。あら、すごい貴重なショットですねこれどなたかスクショしておいてください。スクショ撮って、スクショタイムですねこれね。どちらかというと近藤さんに、ちょっと伺えるのは、こうやってトアが、いろんなファルコムさんのタイトルを出てきまして、名字もこうやってナユタの奇跡出てますので、やっぱりトアはなんでかな、時空を超えてファルコムのタイトルのワールドの世界に自由自在に飛び回る特殊なキャラクターでしょうかそれとも宇宙人ですかすごい突っ込んだ質問ですね。もしそれが本当だとしたら、結構奇跡シリーズの根幹に関わっちゃうことになるんですけれどもでも実際のところはまだちょっと僕らもここは本当のところは言えないですよねまだ秘密、ただやっぱりシリーズをまたいだりするキャラクターがそのファルコムの作品の中にいてもいいんじゃないかな。よく手塚治虫さんの作品でスターシステムって言って同じキャラクターが作品をまたいで登場することがありますけれど、とはなんかはああいう形で登場させてもいいんじゃないっていうところから始まってるんですよね。そうですね。トワも不思議なのに野中さんも不思議なんですよ。野中さんは千の奇跡だけではなくてイースにも、そして、先ほど紹介しましたゼロじゃない青の奇跡にも関われてますので、やっぱり野中さんもトワと同じようにこうやって、いろんな世界に行けるキャラクターでしょうかそれは野中さんに聞いてくださいどうしよう宇宙人だということが今日バレてしまったまさかの衝撃希望から絶望のなんかパワーを宇宙に実は送ってるかもしれないですねどうしましょう、この配信とても衝撃的な事実が明らかになりましたけど皆さん秘密ですよ。今日こういう宇宙人説はどうやって解決できるかは近藤さん次第ですねでも奇跡も今後ずっとまだ続いていきますしね、ファルコムもその奇跡に限らずいろんなタイトル出していきたいと思いますので、もしかしたらまたそこで、また野中さんの出番がもう侵食していきます本当にそのあたりね、とてもミステリアスだと思うんですけども、今日はですねここで千の奇跡シリーズのですねトアのイラストを用意させていただきました。こちらです。なんか懐かしい。まだ生徒会長のリンクの先輩で、生徒会長でアークスを使って電話みたいにね、なんかこうサポートしたりとか、まだ一生徒会長だったなリンが士官学院に入学した門をくぐった後に一番最初に会うのがトワですね。そうですね。そっかもうそこからずっと主人公リーンとの付き合いが始まっていくんですけれども、この3でも実は一番最初に駅から降りたリーンを迎えるのがこの先生になったトワなんですよね。教官トワちゃんだ。割とそのリーンのいろんな人生のターニングポイントでトワに支えられているというそうですね、確かにこうやって思い返してみるとね、そのいろんなターニングポイントに携わってこういう一覧で見ると雰囲気もねたくさんガラッと変わってますよね。カレージャスにも乗ったな野中さんもでも一貫してすごい小柄な先輩なんだけれど一生懸命で、最終的には今回の始まりの奇跡でも結構大きなやっぱり役割を担ってクロスベル入りをするというキャラクターなので、今後の奇跡シリーズの中でも必ず
出番のあるなしにかかわらずいろんな動きがある中で多分トワがその裏にいるんだろうなっていうキャラクターにはなっていくんじゃないですかね。なんかそういったお話を伺うと、ね、改めてなんかまた、ね、やっぱり黒幕説がそうトワがだから近藤さんのお話いろんなところに出てくるからこう名手じゃないかとかそういう話も実はねあったりするんですけど、イメージラストでね今回名手様の顔みたいなのが出てたからあそうですね、はい、そうですね、諸名手説ありますね。様説はないけどでも黒幕説はいやわかんないですよラスボス説は、はい、ラスボス説もまだ生きてますからね。あら、信じてますよどうなんでしょうか皆さんね。そこはちょっと言ってしまうと僕帰ったら殺されてしまうのでそうですね、そこら辺はこう推理しながらということで、はい、いや本当にまたね、とわちゃんにも改めて千の奇跡シリーズでね会いに行きたくなるんですけども、千の奇跡シリーズといえばですね、はい、陳さん前回の生放送の時にシリーズすべてを反対字版やハングル版として Steam に移植されるということを発表しましたよね。はい、そうですね。やっぱり2月の発表後、発売日をはじめたくさんの問い合わせをいただきました。アジアの皆さんはとても大変に期待していることはもちろん身にしめて感じます。今日はすいません、ちょっと残念ながらまだ発売時期について発表できませんですけど、開発が順調に進んでおります。皆さんご心配なく、必ずできるだけ早いタイミングで皆さんのお手元にお届けできるように私たちも頑張りますので、もう少し温かく見守っていただければありがたいですありがとうございます。視聴者の皆さん、続報をお待ちください。さて、そろそろですね、もう一つのタイトルを語っていただきたいと思うんですけども、はい、そうですね、そろそろやはり奇跡シリーズの最新作、皆さんお待ちかね、の英雄伝説始まる奇跡について、これから語っていきたいと思います。はい、では最初に、まず最初に近藤さんには始まる奇跡をアジアのユーザーに紹介していただければと思いますけど。はい、まずこの始まりの奇跡はですね、前作の、千の奇跡4の後の、時代を描いていくことになります。一番大きな今回のポイントとしては主人公が3人登場するんですね。すでに発表してますけれど、リーン、それからクロスベルのロイド、はい、そして謎の仮面の人物と出た、はい、この3人が別々の場所からそのスタートして、時にはそのニアミスですね、お互い主人公がこう出会っちゃうのっていうようなシーンがあって、実際にこうそこで起こること全部自分で操作するんですよ今回。それを一方その頃っていうのをこう切り替えながら、視点を切り替えながら一つの別々に始まった物語がやっぱり一つに絡み合っていくっていう、今までの奇跡では全くなかったこう醍醐味みたいなものが今回あると思います。はい、全部自分で操作できて物語がこうすれ違ったりクロスするんですね。近藤さんこれ、どこから始めてもいいんですか？これはですね、最初はちょっとある程度決まってるんですけれど、途中はどのキャラを操作するのかっていうのは自分で選べるようになるタイミングがあります。じゃあプレイヤーによってその遊び方というか。そうなんですよ。だからプレイヤーによってこの情報を知るタイミング、重要な情報を知るタイミングが違ってたりするんですよね。それ面白いですね。ロイドから知る場合、リーンから知る場合で、やっぱりちょっと物語一つのものでもちょっとこう伝え方みたいなものが変わってきたりとかしていて、その辺も今までの奇跡にやっぱりなかったような、テイストが出てるんじゃないかなというふうに思います。はい、それからもう一つの売りとしてはやはりそのこれまでのですね、新規で登場するキャラクターもいるんですけれど、総勢50人以上のプレイヤーキャラクターが、登場します。多いですね、改めて。これは本当に物語の中にもきちんと登場しますし、それからもう一個目のそのメインの看板として、そのキャラクターの背景を掘り下げるエピソードシナリオというものがあります。これはゲームがある程度進んでいくと過去にあった出来事と、それからその例えば千の奇跡4のエンディングの前後っていうのは詳しくは語られてないんですけれども、その時にこういうことがあったよっていう出来事であるとか、意外のキャラクターのその人間関係とか付き合いとか、そういうものを掘り下げたエピソードっていうのが見れるようになっていきます。
その中でもですねこの総勢50人のキャラクターが登場して、やはりその本編では語られないその重箱の隅をつつくようなものから割と結構深刻な今後のシリーズにもしかしたら関係してくるような重要な情報までいろんなものがやっぱりこう楽しめるようになっています。じゃあいろんなやっぱり保管されるという形になりますでしょうか。そうですね。例えばその前作のエンディングなんかではちょっとある人物の結婚式で幕を閉じたと思うんですけれど、その結婚式の前後に実はこんなことがあったよみたいなエピソードもあったりとか、それから遡って本当に空の奇跡の頃にこんなことあったよね、そういうエピソードも出てきたりします。だから奇跡シリーズを追いかけてきた人にとっては結構見応えがありますね。でちょっとした短いエピソードを想像されるかもしれないんですけど、そのエピソードの中でしかこう出会えないキャラクターとか、攻略できないダンジョンというものも登場しますので、かなりのやりごたえがあると思っていただければいいかなと思います。じゃあ50人のキャラクターをすべて、プレイキャラクターとして出せるにはすべてのエピソードを遊ばなきゃいけないですかね。それはそうですね。遊ぼうと思うでもプレイヤーキャラクターとして遊ぶにはちょっといろんな条件があるんです。これまた後ほどファルコムの方から細かい情報を伝えていこうとは思ってるんですけれどもやっぱりその、ゲームのあるポイントからこうエピソードを開封していくシステムがオープンになりますので、その中でゲームを進めていただくとやっぱりキャラクターがどんどん使えるようになっていくと。で物語の中で登場してきた場合も使えるようになりますし、逆にそのエピソードをオープンすることでこう出会えるキャラクターっていうのも登場してきます。この辺はちょっとやり込み部分もあるんですけれども、でも奇跡シリーズといえばそういったところでまたキャラクターの印象がねガラッと変わることもありますしね。そうですね、今回もいろんな驚きが待ってるんじゃないかなと思います。そしてあとはやっぱりそのキャラクターを使う戦闘なんですけれども、こちらもこう新規の要素というものを入れています。当然その50人のキャラクターは登場するんですけれども、今までの奇跡シリーズの戦闘っていうのは大体その画面上に表示されている4人が戦うんです。でも使えるキャラクターは50人いるんですよね。でこれはやっぱり今回ならではの要素としてその控えに回っているキャラクターがもっと活躍できないのというところもあって、その控えに回っているキャラクターも攻撃に参加できるバリアントレイジというシステムが今回追加されています。すごい画面でいっぱいキャラクターが表示されてますもんねそうですね、確かにこれは発表した時は最大で何人一緒にアクションできますね。これは最大10人のキャラクターがこのバリアントレイジというシステムに参加できて、参加するキャラクターが多ければ多いほど、そのバリアントレイジもその普通の攻撃とそのアーツとっていろいろあるんですけれども、その威力が増していくんですよ。参加するキャラクターが多ければ多い。だからキャラクターをいっぱい集めていただいてこうバリアントレイジを発動させることでよりその戦闘を有利に進めるというところなんかは今までの奇跡になかったシステムになりますね。そうですね、みんなで戦ってる感がありますね。これは結構すごい演出もやっぱり爽快ですし、ぜひ確かめていただければなと思います。楽しみです。そして近藤さんはやっぱり、今日明日解禁の新情報も発表していただきたいと思いますけどそうですね、ちょっとだけフライングでキャラクターなんですけれども、キャラクター、今回、解禁となるキャラクターをちょっと一人ずつ簡単に紹介していきたいなと思います。お願いします。こちらの4人ドンですね。豪華。もともと始まりの奇跡は、クロスベルの独立を描くというところが、メインストリームとしてあると思います。なのでクロスベル編から、アレックス・ダドリー、それからミレイユですね。アレックス・ダドリーはクロスベル警察きっての、エリート捜査官ということで、ゼロの奇跡、青の奇跡でも活躍してロイドの、厳しい先輩として、皆さん覚えているかなというふうに思います。それからミレイユはですね、もともと特務支援課のランディのことをちょっと心配している警備隊の、女性ということで、今回再登場することになります。当然その警備隊っていうとクロスベルの、自治領なんで軍隊持てないんですけど、軍隊みたいな扱いを持っているところで、当然今回のクロスベルの騒動にも大きく関わってくることになりますし、それからランディファンの方たちはやっぱり彼女とランディの関係と
いうものがこの後どうなるのかなっていうところはやっぱり気になりますね、はい、注目してほしいなと思いますね。始まる奇跡でもそこはちゃんと伸びられますか？これはやっぱりちょっとある程度描いていかないと嘘でしょということになりますのでランディとミレイユの関係というところも注目していただければなと思います。楽しみですね、はい、でも楽しみは楽しいんですけどちょっと一つ不満があります。はい、何でしょう。何ですか？だって、今4人のキャラクターが出てきましたのは、はい大変嬉しくと思いますけど、はい、なんかどれも千の奇跡の3と4にも出てきたキャラクターがいますけど、はい、野中さんトアとあんまり関係ないじゃないですか。それはちょっと小さん優しい。トア寂しいですから近藤さん、トア見せてください。始まりでのトア見せてください。そうですね、トアも千の奇跡プレイした方は覚えてると思うんですけれど、クロスベルに派遣されるエルボニア帝国の使節団の一員としてクロスベル入りしていましたよね。なので当然今回クロスベルの独立に関わるというところでトアもクロスベル入りをして現地で彼女なりの活躍を見せていくことになります。それとですね、さっき紹介した各キャラクターを掘り下げるエピソードの中でもですね、トアもちろん登場してきますし、トアにスポットを当てたストーリーというのも当然ありますね。だってはい、1枚は先輩組ですよね。はい、そうですね。今映ってる映像の中でちょっと見たことない衣装を着ていると思うんですけど、トアがこれ実は前作のエンディングで着てた衣装ですよね。はい、そういうことなんですね。でこの辺、見ていただくと割とクローとかアンゼリカの姿が見えると思うんですけど、先輩たちの中でのエピソードというものが掘り下げられるのと、彼らだけではなくてさらにその上の学年の先輩たちがちょっと右下に映ってますよね。そうですね。そうですね。この辺のメンバーたちも再登場して、トールズのリンたちの先輩たちの話というのが展開します。こんな形でエピソードっていうのも非常に熱くたくさんの数を用意してますので、その中で語られるトアのその意外な一面であるとか、先輩としての苦悩、それから彼女自身のその将来ってどうなのっていう話も出てきますので、その辺はちょっと注目してほしいかなと思いますね。そうですね、ぜひお楽しみに。ノラさんどうですか？今回の始まりの収録は終わったかと思いますけど、終わりました。ご感想いかがでした？いやもう始まりから続きからこの台本でみたいな、そこからもう、いや新しいトアちゃんのどこまで言ってそうですよね。いろんな収録をしました。なのでドキドキの展開もありますし、かっこいいトアちゃんも撮りましたし、前作でトアをパートナーに選んでるユーザーさんはぜひそのセーブデータはきちんと取っておいてほしいなと思いますね。なるほど。とりあえずヒントとしては今のところそんなところなんですけれどそうですよね、まだまだ言えないことがいっぱい言いたいことが多分あると思うんですけども、ではね、本当に最新情報満載でお送りしておりますが、ちんさん、アジア版の、ごめんなさい、アジアの皆さんもですね、この最新作の始まりの奇跡アジア版について知りたいのではと思うんですけども、新しい発表は何かございますか？そうですね、ではアジアの皆さんお待たせいたしました。英雄伝説始まりの奇跡、繁体字版ハングル版2020年8月27日日本語版と同時発売いたします。同時ですか？はい、同時です。奇跡シリーズとして6年ぶりの同時発売となります。本当にこの6年間、私たちはアジアの皆さんの方から日本ファルコンのタイトルを早くローカイズ版で遊びたい、そして日本と同時発売してほしいなどなどたくさんのご要望をいただきました。私たちはもちろん決して無視したり忘れたりはしてません。ずっとどうすればもう一度同時発売できるかということをずっと検討しながら試行錯誤しながらここまでやってきました。そして、今回は
近藤さん、そして日本ファルコム様にもご協力いただき、今回、今日ここで同時発売を発表させていただくことができました。ぜひご期待ください。そして、今日の発表に際して実はもう一人のスペシャルゲストより素敵なビデオメッセージをいただきました。それではその映像をご覧ください。どうぞ。生放送をご覧の皆さん、こんばんは。英雄伝説始まりの奇跡にてユーナ・クロフォード役を演じております遠山奈緒です。皆さん楽しんでいらっしゃいますか？イエイイエイイエイということで、私今なんとこの始まりの奇跡のゲーム収録が終わったばっかりでございます。お疲れ様でした。疲れましたいやね、もう疲れますよ。いい意味でね。それだけエネルギーの使う素晴らしい超大作のシナリオになっております。ご期待ください。今回の始まりの奇跡はですね、アジアで同時発売ということで、すごいですね。より多くのファンの皆様が一緒に楽しんでいただけるんじゃないかなと思って、すごく素敵だなと思います。私の演じているユーナはですね、今までも長く演じさせていただいているキャラクターなんですけれども、とにかくクロスベルを愛してやまない女の子です。クロスベルを守るためならば、もうどんなことでも頑張れちゃうような芯の強い、まっすぐな女の子になっております。そしてね、そばにいるリーン教官とのちょっとつかず離れずな関係性なんかも気になるところなんですよね。今回のこの始まりの奇跡では一体ね、その辺がどうなるのかっていうところも、2人のやりとりなんかもすごく注目していただきたいなと思っています。ぜひぜひ。はい。ということで、英雄伝説始まりの奇跡は8月27日に日本、そしてアジアで同時発売いたします。みんなで一緒に遊びましょう。発売をお楽しみに。で、ちょっとここで私言いたいことがあるんですけど、場合によってはカットかもしれないんですけれども、今回始まりの奇跡から新たに搭載する機能があるんです。それって言っていいんですか？いいんですか？言っていいですか？ダメだったら後でカットになりますなんと VR 機能がつくということでですね、キャラクターたちともうこの距離でコミュニケーション的なことが取れちゃうっていう驚きの事実が発覚しました。もう私ブースの中でキヤーってなったんですけれども、これはですね、今一通りカンペのこの台本通りに言ったところでですね、ちょっと一言言わせてほしいと思って、はい、言いました。ということで、ここまで皆さんにメッセージが届いているといいなと思います。ぜひお楽しみに。遠山奈緒でした。遠山さん、メッセージありがとうございます。いや、びっくりしました。メッセージの中で PSVR についてお話が出てましたけども今回始まりの奇跡は PSVR にも対応されるんですか？いや、遠山さんに先に言われてしまいました、ね、しかも流れでいくと非常に僕らとしてはカットしにくいっていうねすごいですね。今回はですね、発売からちょっとタイミングはまた折を見て発表しようと思うんですけれど発売後にですねダウンロード配信という形で、ゲーム中のあるシーンとかモードをですねちょっと VR で遊べるような、仕掛けをちょっと準備してますで当然 VR なので、さっき言いかけちゃったんですけれどもはい、やっぱりキャラクターを選んでいただいている方たちなんかはそのヒロインたちとの会話をある程度ゲーム進んだところで非常にその目の前で VR で彼女たちとの会話を楽しんだりやり取りを楽しめたりというシーンが出てきます。そこをちょっと今回チャレンジの一つとして僕らもプッシュしていきたいなというふうに思ってます。ちなみに今画面上に出てきたすごい図ですよね。水着のシーンもすごいですよ。何がイエスかノーなのか、その前の質問を聞きたいですよね。そうなんですよ。だから結構今回収録僕も野中さん立ち会ったんですけれども非常にシーンのセリフ多いんですよね。いやまさかとわちゃんがあんなことを言っちゃうなんて。そうなんですよ。ディレクターさんとも
はい、これなるほどみたいな結構その感じでした。プレイヤーの方もドキドキすると思うんですけれど、各キャラクターもですね、なんていうのか、今までにない姿をちょっと見せるというところですよね。どういうことなんでしょうか。すごい近いですよね。そうなんですよ。距離が本当にだからはい、各キャラクターをパートナーに選んでいただいた方なんかは選べるキャラクターはほぼほぼこの VR モードでのこうやり取りというものを用意してますので、はい、ゲームの本編は本編で非常にそのシリアスなストーリーが進んでいくんですけれども、その中のこう、清涼剤的なお楽しみ要素がシステムとして、はい、楽しんでいただければなと思います。リゾートですか、シリアスですか。これまでもいろんなこうシリアスな物語の中でもちょっとその箸休めというか息休めするシーンってあったと思うんですけれど、その中でこうやっぱり本編の邪魔をしないようにそういったところも楽しめるようなストーリーの展開の中でそういうものが繰り広げられますので。なるほど、はいはい、ちなみに野中さんはですね PSVR に対応するというふうに、お聞きになった時どう思いました？なんですより、今まで千の奇跡シリーズでも、絆イベントは結構その距離感が近く感じつつ演じてたんですけど、より VR だとなんでしょう、もうこの距離にいますみたいな説明をされてじゃあで次のシーンはもっとここですかみたいな、こうだんだん距離がなんか近づいてくる、はい、どこまで言っていいのかな。キャラクターごとにそういうシチュエーションをちょっとこう変えながら、用意していますので、実際にこれはやっぱりちょっと VR をこう使って体験してほしいなと、ぜひ見ていただきたいです。僕らとしてもちょっと新しいチャレンジなので、ぜひユーザーさんの皆さんの感想もいただければなと思います。はい、楽しみにということで、ちいさんさらに何かあるというふうに伺ってますが。はい、そうですね、アジアにはまず、先日日本でも発表されたばかりの豪華4大アイテムを同梱したプラチナマイスターボックスもアジアに発売いたします。日本と同じものが同時に手に入るんですね。そうですね、すごく豪華なセットです。ゆいさん、僕もね先日日本ファルコンさんのオフィスにお邪魔した時、初めて試作品を拝見させていただきました。どうでした？もうすごく丁寧な作りで、本当にファンの皆さんを喜ばせるいろんな工夫があって、とっても素晴らしい、だと思いました。で、近藤さんはその時どちらかというと、僕がその同梱されるメモリアルカレンダーの中に実はまだ未発表の奇跡新作のシークレットイメージ、それを見たら僕はどういう反応するかをなんかすごく楽しみにしてたみたいですけど、残念ながら僕はどちらかというとずっと試作品のゲラをもう目が離せなくてずっと見てて、一体これどうやってできるかをずっと研究して悩んでました。近藤さんの要望は全くガン無視でした。今このさらっと陳さん言ったんですけれど、この特典の中にこの始まりの奇跡の次の奇跡に関するものが含まれているってことなんです。何に今だから爆弾発言なので皆さん驚くところですよ。そうですね、衝撃ですね。もう見ましたからすごく衝撃ですよ。やっぱりファンは絶対それを見たら衝撃を受けられます。そうですね、気になる。どんなことなんでしょう。すごく綺麗な絵になってまして、驚かせようと思って言ったんですけど、陳さんその目の前のこの特典をどう同時発売するかっていうスケジュールのことで頭がいっぱいで半分聞いてなかった一人で滑ったんですけどね。職業病というかその時は空気読めなくてごめんなさいでした。でも今回はこうやって、豪華アイテムは全て日本で生産されるものとなりますけど、アジアの皆さんにも同じものをお届けるようにいたします。はい、なのでぜひ、そうですね、そして、アジアにも明日からこの限定版の予約受注を順次開始いたしますので、ぜひ皆さんも手に取ってその感動の楽しさを味わっていただければと思います。はい、よろしくお願いします。はい、そして、パッケージ版の初回特典として、劇場使用曲からバトル曲、イベント曲などバラエティ豊かな楽曲を厳選収録したオリジナルサウンドラミニ、2リミテッドセレクションも今回のアジア版反対地版のハングル版にも同梱されます。でこちらは通常版限定版とも同梱されますけど、数に限りがございますので、
なので確実に欲しい方はぜひ早めにご予約お願いします。はい。さらにまだご紹介そうですね、さらにもう一点、はい、紹介させていただきたいですけど、やっぱり、ここまでは全て日本語版さんの方からアイテムをいただいたということなんですけど、せっかくの同時発売ですのでやっぱりもっと何かやりたいと思いまして、はいはい、英雄伝説80奇跡反対地版ハングル版の先行体験版キャンペーンを開催したいと思います。おー、と言いますとこちらはですね、はい、アジアの皆さんの方から抽選で英雄伝説80奇跡の先行体験版のプレイ券をプレゼントいたします。おー、すごい。で、プレイステーション4のゼロ奇跡青の奇跡を購入していただいて、そして応募していた方から抽選となりますので、応募方法の詳細は、この生放送終わった後オープンするキャンペーンサイトに掲載しておりますので、ぜひ、ご興味のある方そちらにご確認ください。はい、皆さんチェックしてください。はい、そして、もう一つ、ちょっとお伝えしたいのはやはり、今回、このように、80奇跡のような注目度の高いタイトルを日本と同時配するのはそもそも今までもほとんどの方はできないことなのに、私たちのようなまだ設立1年目、実はまだ1年目、という会社が成し遂げることは思いませんでした。どちら言うとやはりこの9ヶ月の間アジアの皆さんの方からすごく温かいご声援の賜物だと思っておりますので、なので、その皆さんに対して私たちは少しでも感謝の気持ちを伝えたいと思いますので、はい、アジアのプレイステーションストアには、来週6月の3日より私たちの初めてのリリースタイトルであるイースナイ、モンストンルームノックスの反対地版のハングル版は先ほど80奇跡の8月の28日の発売日にちなんで、8月27ですね。27日にちなんで、はい、間違えましたね27% 引きで、特別セールを期間限定を開催いたします。お27だけに27だけに、頑張りますけど、なのでまだ手に入れた方はぜひ、この機会にゲットしていただけると思います。ありがとうございます。はい、怒涛の発表ありがとうございました。疲れましたはい、特典に限定版、そして先行体験版まで盛りだくさんですので、アジアの皆さんぜひ楽しみにしていただければと思います。はい、最後にですね、もう一つ今日の生放送ではですね、はい、クラウディットレパレードさんのクラウディットレパレードエンターテインメントさんのですねオフィシャルチャンネルのほか、台湾メディアのバハムートさん、そして、中国のですね TG バスさん、そして韓国メディアさんたちにもご協力いただいているのですが、各メディアさんからですね皆さんにいくつか質問が、来ております。私の方からですね、いくつかご紹介させていただきたいと思います。まずはですね、野中さんへの質問です。はい、野中さんが、ご自分が演じるとはハンシェル以外では奇跡シリーズではどのキャラクターが一番お好きでしょうか。またその理由を教えてくださいとのことです。そうですね、やっぱり付き合いが長いリン君は私個人的には弟みたいな感じがとわの声で言われるとなんかドキッとしますね。そうですね、ドキッとしますね。相手にされないです私近いところで千の奇跡の4の絆イベントでとわちゃんは身長差が活かせる意思表明をしてたロケーションで同じシチュエーションでサラ教官とリン君のイベントがあって、はい、あれが全然とわとは違くて大人のモードたっぷりでドキッとしたので、ちょっとサラ教官推しなとこもあるんですけど、でも一番はクロウ君が好きです。ありがとうございますほっとしましたね。ほっとしましたね。ドキドキしてほっとしましたね。ちなみに80奇跡も当然
クロウ君出ます？いや、クロウは結構重要な役割を演じてますので、ね、さっき絵にもね、出てましたね。野中さんにもプレイしていただいて、はい野中さんありがとうございました。では続きましてですね、近藤さんへの質問です。PS4 には初めて千の奇跡シリーズ以外では奇跡シリーズのリリースがですね、今回、千の奇跡シリーズ以外では初めてとなるんですけども、シリーズ最初の作品である空の奇跡シリーズではなく、あえてクロスベル編のリマスターを選択した理由を教えてくださいとのことです。これはですね、いくつかやっぱりあるんですけれども、一つはやっぱり海外の方から非常にクロスベル編をこう海外でも発売してほしいという要望が多かったんですね。で、もともとはハンドヘルドっていうか携帯ゲーム機のゲームなので、海外の方はちょっと手に取りにくいという状況があったんですよ。だから今回このコンソール PS4 でぜひ手に取っていただきたいなという気持ちがあるのと、やっぱり始まりの奇跡がクロスベル編のお話にはなりますので、やっぱりその復習としてやっぱり皆さんにもう一度クロスベルのお話を振り返ってほしいなというところから今回選んでますね。なるほど、ありがとうございました。近藤さんにはもう一つ質問があります。こちら始まりの奇跡についての質問なんですけども、ロイドの解放者ルートにおいてクロスベル解放を描かれると思いますが、青の奇跡のエンディングが再現されるのでしょうか？なるほどこれはですね、今回まさにそのクロスベルの解放を描く物語なので、これはバッチリ描かれます。で、ただ多分皆さんがこう想像もしなかった形で展開していくということをこうお伝えしておきたいなと思います。多分青のエンディングではその帝国の英使隊に占拠されたクロスベルから解放したっていうわずか数行のテキストでこう結末を描かれてるんですけど、実はこの行間にぎっしり詰まってるんですよその意外な展開というのが今回のその始まりの奇跡の物語にもなってますので、これはまさに再現しているどころかもっともっと大きく広がりを持った物語として皆さんにお見せできるんじゃないかなと思います。ありがとうございます。始まりの奇跡本当に楽しみですね。では最後にですね、陳さんに対する質問です。これまでのファルコムタイトルですとローカライズ版が日本語版より遅れて発売されるのが多かったのですが、始まりの奇跡からは基本同時発売を目指していくのでしょうかまた同時発売をするにあたってですね、いかにして難点を克服してそれを可能にしたのでしょうか？教えてください。なんか私への質問は一番難しいじゃないですかプレッシャーですねかなりのプレッシャーですけども、プレッシャーが強すぎるでしょそうですね、ここでもし、今後のタイトルは全て積極的に同時発売を目指して頑張りたいと言ったら、多分まず最初は今隣に座っている近藤さんに怒られますしそしてモニターの向こうにいるスタッフにもさらに怒られまして、僕殺されますからもう今すごく頭をこうやってしてるスタッフは向こうにいてますなので、今日はここでまだ約束はできませんですけど、やっぱり先ほど申し上げた通り私たちはまだ設立して1年目の会社ですから、まず目の前のタイトルは一つ一つしっかり丁寧に作り上げて、そして、ちゃんと皆さんのお手元に届けるのは仕事ですので、今回の始まりの奇跡もやはりイースナイとつながって、そして、始まりの奇跡が来たように、始まりの奇跡はしっかり皆さんの方に、評価していただいたら、じゃあ月作も同時発売を検討したいと思います。なので、ぜひ皆さんはこれからも期待していただければと思います。期待しておりますありがとうございます。そしてもう一つありますね。どういう工夫をしたか、同時発売ができるようになりましたと、さっきも野永さんに質問されましたんですけど、そうですね、気になりますよね。そうですね、やっぱり一つは僕自分は6年前から千の奇跡の1、PS3 とビータ版の時からもう6年間実はもう毎年必ず最低1本日本ファルコムさんのタイトルをやってきましてありがとうございますでこの中では私たちはじゃあ同時発売するために、どうすればもっと早く翻訳できる、そして、QA はもっと効率よくやっていけるという対策をいろいろ考えていまして、さらに、一つはじゃあそのローカライズの体制をしっかり、私たちをフォローできるように、社内には実はそういう開発のチームを作ってました。ローカライズチームと日本ファルコムさんだけではなくて、私たち社内には
開発チームを取ることによって、そうやって開発体制ができましたんですけど、今回はできたのはやっぱりもう一つは近藤さんと日本ファルコさんの方からすごく早めにご情報をいただいたことで、私たちはどうすれば同時発売ができるかということを早めに提案できたということはすごく大きかったです。なので本当に近藤さんにありがとうございます。今後も早めに情報を出せということですよね。できれば今後はぜひ半年以上前に情報いただければありがたいです。半年以上に出せるように巻きで開発できれば一番いいんですけど、ファルコンも最後までこだわり抜いちゃうんで、なかなか言いたいけど言えないっていうところがある。頑張ります。ご期待ください。これからもいろいろとね、皆さん期待を込めて頑張ってください。はい、ありがとうございました。ではそろそろですね、お時間ですので最後に皆さんからご挨拶をお願いしたいと思います。まずは野中さんお願いします。はい、そうですね。始まりの奇跡。いや、私収録したので、もうここまですごいいろんなこと言いたいんですけど、とりあえず皆さん、とわちゃんもね、先輩たちも今回出てくるということですので、先輩組もぜひ応援していただけたらなと思います。そして、本当に、ね、こんな同時発売をいろいろ実現していただいた陰にはきっとスタッフさんの寝ない努力とかいっぱいあると思うので、本当に私からもお礼を言わせてください。ありがとうございました。そして、これからもね、奇跡シリーズたくさん盛り上がっていくように、私も微力ですが頑張っていきたいと思いますので、皆さんぜひみんな見てるかな、見てる皆さんぜひ今日の情報をたくさんいろんな媒体で拡散していただいて、はい、お力をお貸しください。よろしくお願いいたします。今日はありがとうございました。野中さんありがとうございます。はい、では続きまして近藤さんよろしくお願いします。今日アジアの皆さんと同時発売がアジアの皆さんに同時に国内とお届けできるということを発表できてほっとしてます。でなかなかやっぱりいつもお待たせしてしまうのを心苦しいと思っていたので、今回はクラディットレパードさんと一緒に、日本国内のユーザーさんと、まさに同時にゲームを楽しんでいただける機会を設けることができました。で今後始まりの奇跡についてはどんどん新しい情報を国内だけでなくてアジアの皆さんにも向けて同時にやっぱり発信していくことが可能になりましたので、ぜひ皆さん発売日までいろんな情報を、見ながら発売日を楽しみにしていただければなと思います。遅れないように頑張りたいと思います。はい、はい、近藤さんありがとうございます。はい、ありがとうございます。では最後にちいさんお願いします。はい、皆さん今日長い時間お付き合いいただきありがとうございました。今日の発表内容、皆さん楽しんでいただけましたでしょうか。僕は今日発表できて本当に、嬉しく思いますし、そして皆さんの方からにもぜひ皆さんの声をお聞きしたいと思いますので、よければこの生放送終わった後に、私たちの、SNS でもいろんな媒体に、皆さんのコメントをいただければと思います。英雄伝説始まる奇跡反対地版ハングル版同時発売目指して、私たちもこれから頑張っていきますので、ぜひ引き続き、応援のほどよろしくお願いいたします。今日は本当にありがとうございました。はい、ちいさんありがとうございました。それでは以上で英雄伝説ゼロの奇跡回発売前夜祭を終了したいと思います。ご覧いただきありがとうございました。それではさようなら。